あ、マイクありがとうございます。そう、高さがこんなもんか、こんなもんだ高さがとか言ったけどこんなもんだよね。ちょっと なんかもうちょっと高くならないかな。なんとなくなんか低い、まあいいか、しょうがないあ、レインボースターありがとうございます。サマーソング公演、あ、そう、当落が出たみたいで、なんか返信、メールの返信とかでも結構みんな教えてくれてたんですけど、そう、待ってますね、楽しみだね。そう、私もサマーソング公演どうなるのかまだわかんないけど、すごい楽しみで、去年のさ瀬戸里とか見てさ、こんな感じなんだと思って、あ、昼公演行く、お、待ってます。そう、そうなの、あ、ありがとう、音符もマイクも。フィジカルのテレビに水木ちゃんが出る、何でも配信をしてる、私夜公演行きます、お、待ってます。そう、去年夜公演だった、ああ、私昼夜だよね。参戦ですのでよろしく。ああ、お、結構当たってる人多め、なんか昼夜で当たったって方もいてさ、なんかそう、意外とみんな当たってるなっていう印象だった。夜行きます、お、待ってます。そもそも瀬戸です公演初めて行ける、おー、よかった、結構当たってるみたいで。そう、あと、そう、昨日お出かけしててインサイドヘッドを見てきたんですよ、ももちゃんとナナと。そう、だから配信が一瞬だったんだけど1日東京行ったけど暑かった、東京暑そうだよね。自分は昼当たりました、おお、いいですね。去年も昼だけだった、あ、でもまあ当たらなかった方もなんか、あ、でも全部当たったってことはさすがにいないのかな。お、昼夜で当たりました、すごいよかったです。結構当たってる方多くて面白かったですよね。めっちゃインサイドヘッド面白かった、すごい面白くて、ちょっとネタバレはしたくないけどめっちゃ面白かったですそう、そう、高校生権、高校生で映画見れるのもね、あと少しということで旅行園だけやってみました、おおおお、映画館涼しくていいよね、確かに。あ、ありがとうございます、音符。そう、楽しかったですよ、昨日。あれ、ミスカさん、ありがとう。朝のレベルが違う、確かに。サコちゃん、サインは当たりませんでした。あー、そっか。そう、サインも当たったって人もいて。公演もどっちも当たったって人もいて、すごってなった。動画とかね。映画いいでしょ。そう、映画行ってきたの、夏休みらしいことをしておこうということで映画ももちゃんと行ったぶりだから1ヶ月ぶりぐらいに行ってきたんですけど、そう、映画行くまでがめっちゃ暑かったんじゃない、あー、でもまあまあ暑かったかもそう、あと7人だから今日2200人行けるといいね。あ、そうなんです、そう、今日のこの枠でいけるといいなと思って配信を始めようと思ってた。そう、こんばんは、新潟雪降ってますか、降ってないですよ夏なので。あ、フォローありがとうございます、フォローしました、ありがとうポップコーン食べたの、食べたよ、食べました。今日から今月オフしゃべり会の手続きが始まった、あ、そう、なんかあのメールにさ何着るかとかを書きましたミスカさん、ありがとう。カラオケあとちょっとしたら始めます40分くらいになったら、こんばんは、届く、あのナチョス派です、あ、ナチョス美味しいよね、思う、そう、今日全然カラオケ歌う曲決めてなくてもうどう
しようかな、今頭の中で考えてるんだよね。映画見ながらだと音が気になって食べれない派です。あー、え、ポップコーンはもう音しないよ。メール予定丁寧に書いてくれてありがとう。あ、いえいえ、そう、メール、あの、予定変更になったので、その分リクエストでもなんかね、リクエストしてくれるの嬉しいんだけどさ、全然私が歌えないからさ。え、でもなるべく答えようとは思うんですけど。こんばんは。そう、ありがとね、流れ星も。ポップコーン何味が好き？昨日はキャラメル食べたんですけど、キャラメル、甘い系だったらキャラメルが好きだけど、しょっぱいんだったら何が好きかな。夢の国だったら、あの、カレーが美味しいんですよね。でもバター醤油も好きです。そう、ありがとう、ハートも。こんばんは。ちょっとそろそろカラオケしようかな。どうしよう。バター醤油が好き、美味しいよね。美味しいよね。うん、そう、もう塩が多いよね。あんまり食べないんですけど塩。こんばんは。そう、今日カラオケ、そろそろ40までもう始めようかな。一旦マイク遮断が、どうしよう、よいしょ。1曲目何にしようかな。充電しました、一応。多分切れないと思うけど、そう、多分切れないとは思うんですけど、持ちが悪いからさ、不安だよね、ちょっと。こんばんは。何にしよう。パーティー行っとく。パーティーフル歌えないよ。お任せコース。1曲目はそうだな、ねえ、いつになったら絶対アイドルやめないで入ると思う。さしすせ、あー、入ってない。うーん、もう入ってないな。チートデイもまだ入ってないよね、多分だけど。調べる。最近聴いてる曲がその2曲なんですよね。入ってないよね。そうだよね。入ってないよね。どうしようかな。1曲目って難しい。1曲目、うーん、私が知ってる曲をもうほぼ歌ってきている。ほぼ歌ってきてるから、ちょっと乃木坂さん、日向坂さん、あー、どうしようかな。ずっと悩んでる、どうしようかな。乃木坂さんにしようかな。でも前めっちゃ歌ったけど、乃木坂さん限定で、歌枠、あ、坂道限定だっけ、あれ乃木坂さんだっけ、あれ乃木坂さんか。あ、これにしよう。1曲目はこれにします。
れ変わるかな。目立たないのが一番楽で、叩かれないこととわかったよ。だけどもこの青空を無駄にはしたい。夕立ちもきっと来るだろう。今しかできないことがある。絶対どんなに呆れられても思い通りにできた。嫌われたっていいじゃないか。バイデン何時ご中 AKB さん、さっき大声ダイヤモンドってあったから大声ダイヤモンドにするね誰かが書いてくれてたので。どこかにあるはず。あれ、おおがない。おお、うーん、大声ダイヤモンド。バスを追いかけて、僕は君に
走る大好きだずっと大好きだ声の先に叫ぼう大好きだ君が大好きだ僕の愛しさよ届け大好きだずっと大好きだ壁の中で叫ぼう大好きだ君が大好きだ息が苦しくなるよしまっておけない大声ダイヤモンド出してようよ黙っていちゃそのままさ恥ずかしくなんてないんだ好きって言葉は最高さ好きって言葉は最高さ好きって言葉は最高さ好きって感情を吐き出して今すぐ素直になる ありがとうございましたありがとう AKB さん、いやもしかして新しい曲入ってるってことこれなんか新しい曲入ってるんだ気がするじゃあさあなんだっけ僕は積んだいきなり積んだここから先に進めない入ってるってことかこいつは歌えないなでもこいつは歌えないなどうしようかなあ夢見てごめん入ってる歌えないかもしれないけど歌っていいですか歌えるかわからないんだけどはい歌ってみたい歌えないかもだからちょっと一旦入れてみる歌える自信はあんまりない夢見てごめん恋してごめん
えた、何の歌えた。新しい曲の終わりには新しい曲の終わりにはって感じでした。何歌おうかな。みんな知ってるよね、新しいあのアンダー20か21の曲なんですけど、めっちゃミュージックビデオが可愛いからぜひ聞いてね。聞いてくださいね。そう、歌えるかな。いやーこれも歌えるか怪しいな。うーん、どうしようかな。悩みます。何がいいかな。こんばんは。あ、フォローありがとうございます。フォローしてくれてた、ありがとう。あと何人だろう。あと5人、あ、5人じゃない、あと9人ぐらいかな。ジャンピングジョーカーフラッシュ聞きたい。ジャンピングジョーカーフラッシュ声が高い。じゃんじゃんジャンピンジョーカーフラッシュ、ドゥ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 、へへへ、大人にはなるな、調子なんか放っておけ、どうだっていいじゃないか、天国行き伸ばす、へいへい、一般になって何したいの、そんなしけった面見せないでくれ。どうしようかな、乃木坂さん、乃木坂さんにしようかな。でも一曲目に歌ったから。あ、悩む、ずっと悩んでるんで、ちょっとごめんなさい、ちょっと悩ませて。うん、どうしよう、どうしようかな。うん。日向坂さん。日向坂さん。君はハニーリュー、僕のお気に入りフルーツなの。してないよ、みんなが好きかどうかなんて関係なかった。ちょっとどうしよう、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 どうしよう。一旦コメント見る。あ、フォローありがとうございます。ちょっと待ってね。扇風機、図書館の君へ、ちょっと図書館の君へ泣いちゃうね今。図書館の君へは今は今泣いちゃうね。4期生さんの、うーん、僕たちはもう何年、ヘミングウェイなんて読んだこともなかった、活字嫌いの僕なのに、うーん、くー、どうしよう、どうしよう、どうしよう。どうしよう、どうしよう、どうしよう。じゃあ、ビッグジョーカーフラッシュ歌えるかな、でも私。じゃあ。乃木坂さんでしょ。扇風機。心がざわざわし。最近ちょっとね。好きな人できたから、なぜだか扇風機に向かってあーて言いたくなる。あ、フォローありがとうございます。待って、こんな、大人にはなるな、常識なんか放っておけ、どうだっていいじゃないか、天国行き伸ばす、
偉くなって何したいの、そんなしけったつら見せないでくる、騒ごうぜ立ち上がって、とりあえず声を出せ、誰かが昔歌ったんだってね、やっと乗り越えられる、難しく考えないでくれ、飛んで行こう踊ろうぜ、さあジャンピングジョーカーパッシュでゴーゴー、ジャンピングジョーカーパッシュで最高、俺たちの世界で意味あるものってなんだろう、いくつだけ並べたって愛を感じしない、腕を振り上げるだけで熱く伝わるものがある、何が一番大切なのかって、ジャンジャンジャンピンジョーカーさん、反抗し続けろよ、右と言われたら暴れようぜ、いつだって大人たちの反対が正しい、バカになれ今だけでいい、とりあえず笑って OK、 流行った歌にもあったんだろう、心が良けりゃいいんだ、周りのことは気にするなんて、うつむって、まだ知らない、ジャンピンジョーとフラッシュでゴー、ジャンピングジョーカーパッシュは最強、安心するの日々を輝けるのはいつまでか、今日までって言われたって後悔しないように、一緒に騒ぐだけでかけがえのない時になる、何が一番思い出なのかって、ジャンジャンジャンピングジョーカーさん、ジャンピングジョーカーパッシュで最高、俺たちの世界で意味あるものってなんだろう、いくつだけ並べたって愛を感じやしない、腕を振り上げるだけで熱く伝わるものがある、何が一番大切なのかって、ジャンジャンジャンピングジョーカーパッシュ、フラッシュでロンドン、ジャンピングジョーカーフラッシュをオープン、忘れないでくれよ、俺たちの合言葉だよ、目と目合えば叫びたくなるんだ、ジャンジャンジャンピングジョーカーパッシュ、よかったよかったです、NGT を歌おうかな、もういつから歌ってないんだろういつから歌ってないか分かんないから歌おうかなって今思ったんですけど、角田浜入ってないんだね、ショックかも、ショックを受けました今角田浜歌いたかったな、そっか、どうしよう、何にしようかな、ポンコツにしよう急に自然渋滞歌える、自然渋滞入ってるの、急に自然渋滞自然渋滞入ってるのかな、どうなんだろう
僕はキュンとしてしまって怒れないのはなぜだろう。ポンコツな君が好きだ。いつもドジばかり踏んでる。頼りないところがいい。なぜか安心できる。失敗しちゃった時の慌てぶりが可愛いよ。そんな僕はどんどん惹かれてゆく。仕方なく帰って気がついた。みんなの荷物はどこへ行った。忘れてきちゃったのに、どうせまた行くからって屈託のないその笑顔。そう人生なんて肩の力を抜かなきゃきっと息苦しくなるから、楽しくやってゆこう。ポンコツぶりも個性だ。君がおおらかに見える。完璧にできることが大切なんじゃない。そんな君のそばにいる。僕の器は小さすぎる。何度間違ってもいい。もっとたくましく生きなきゃ。言われたことだけを言われたようにやる。欲しかったのは自由。どこかネジが緩んでる。マイペースな君の勝ちだ。思うようにいかないこと気にしないで生きる。ポンコツの君が好きだ。いつもドジばかり踏んでる。頼りないところがいい。なぜか安心できる。失敗しちゃった時の慌てぶりが可愛いよ。そんな人間らしさに僕はどんどん惹かれてゆく。守ってあげたくなる。久しぶりに歌った気がする久しぶりに歌った気がするこの曲。急に欅坂さんを歌いたくなったので、何歌おうかな。大森へ帰ろうか。アンビバレントアバウト、アンビバレントアバウト。何にしよう、何にしようかな。やっぱりサイレントマジョリティから歌おうか。急に
ような表情で胸の中に紛れるように歩いてる。誰かと違うことに何をためらうのだろう。先行く人が振り返り列を乱すなとルールを解くけど、その目は死んでいる。君らしく生きてく自由があるんだ。大人たちに支配されたはじめからそう諦めてしまったら、僕らは何のために生まれたのか。夢を見ることは時には孤独にもなるよ。誰もいない道を進むんだ。この世界は濡れていても始まらない。イエスでいいのか、サイレンマジョリティ。どこかの国の大統領が言っていた。声を上げない者たちは賛成していると。選べることが大事なんだ。人に任せるな。行動をしなければどうと伝わらない。らしくやりたいことをやるだけさ。ワンオブセブになりさよな。ここにいる人の数だけ道はある。自分の夢の方に歩けばいい。ニアブラインドの鎖につながれたような、つまらない大人は置いてゆけ。さあ未来は君たちのためにある。ノーと言いなよ、サイレンマジョリティ。あとついてゆけば傷つかないけど、その群れがそいだとひとまとめにされる。君は君らしく生きてく自由があるんだ。大人たちに支配されるな。はじめからそう諦めてしまったら、僕らは何のために生まれたのか。夢を見ることは時には孤独にもなるよ。誰もいない道を進んだ。この世界は群れていても始まらない。イエスでいいのか、サイレンマジョリティ。アンフォローしてくれた方ありがとうございます。見えてた、ありがとうございます。そう、ありがとうね。あとはちょっと欅坂さんの気分になったので、欅坂さんを歌っていきたいと思います。ガラスを割れ歌おうかな。そんなことないよ、そんなわああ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 あ。朝もらうために尻尾振って飼い鳴らされたんだろう。噛みつき
たい気持ちを殺して引き分けいいふりするなよ。上目遣いでこびるために生まれてきたのか。なる幸せにどうしてしがみつくんだ。閉じ込められた見えない檻から抜け出せよ。ローキュー目の前のガラスを割れ握りしめた拳でやりたいことやってみせろよ。お前はもっと自由で急げ。邪魔するものぶち壊せ。夢見るなら愚かになれ。傷つかなくちゃ本物じゃないよ。悲しい犬よ。誰かに誰の子挑む。繋がれなくてもどこへも吹き出そうとしない。紛れていいのか。全て失っても手に入れたいものがある。がむしゃになってどこまでも追い求めるだろう。老朽極圧のガラスを割れ奥に流しで廊下で立ちたいんだ。俺たちはもう犬じゃない。叫べ。触れてるだけじゃ始まらないよ。勝手に歌えなくてちょっと自分にがっかりしてたよ。歌詞全然覚えてない。目の前のガラスを割れ握りしめた拳でもやりたいことやってみせろよ。お前はもっと自由で急げ。邪魔するものぶち壊せ。夢見るなら愚かになれ。傷つかなくちゃ本物じゃないよ。想像のガラスを割れ思い込んでいるだけをやる前から諦めるなよ。お前はもっと前らしく生きろ。あの鎖ちぎれよ。歯向かうなら背中向けるな。ぬくもりなんかどうだっていい。吠えない犬はいいんじゃないんだ。ひらがなけやき、ひらがなけやき、けやき坂46。おいで夏の境界線、懐かしい。誰よりも高く飛べちょそう。ひらがなけやきでひらがなけやき言いたいだけひらがなけやきでひらがなけやき。期待してない自分。これひらがなけやきでひらがなけやきか、ひらがなけやきでひらがなけやきにしようかな。ひらがなけやきでひらがなけやきにします。言いたいだけ。さっきからひらがなけやきでひらがなけやき言いたくなるでしょう。みんなもきっとまだ誰も知らない風の中を歩く私を通学路に新しい制服転校してきたの。秋が始まる頃一本の欅から色づいてくようにこの街に少しずつ馴染んでゆけたらいい。
舞い落ちる枯れ葉たち、季節を着替えて昨日とは違う表情の青空が生まれる。とは離れて不安そうに歩く私に声をかけてくれたクラスメイト、隣に並んだら古い親友みたい。街角の欅いていつだって優しい、通ってたあの人も七人系で、来年の若葉には何を思うだろう、思い出がいくつも重なって木漏れ日が生まれる。あと3人になってました、2200人まで。やったーやったーとか言ってひらがなけやきで、ひらがなけやき、ちょっと言いたいだけだからちょっと気にしないでね。私が一番好きな曲は約束の卵なんですけど約束の卵はちょっとまだ取っておいて、これ歌えるかな、多分歌えるはず、一回歌ったことあると思うんだよね。その途中でつまずいて振り返ってみても何もない、わずかな段差でもあれば言い訳できたのに、いつも僕だけ一人、うまくいかないのはなぜ、背中丸めてうつむきながら答えを探そうか、青空のせいじゃない、ずっと見上げてたわけじゃない、期待しないってことは夢を捨てたってことじゃなくて、それでもまた何か待ってること、足元ずっと見てればつまずくことなんてないだろう、景色を見ない人生は幸せなのかな、慎重に生きろなんて
大人たちは言うけれど、行きたい方へ歩きたくなる、行けないことなのか。青空は悪くない、忘れ空が見えなかっただけ。その日の天気次第で下を向いたり見上げてみたり、そんな落ち着かない青春よ。ね、あ、フォローしてくれてありがとうございます。ちょっと今日中にあと3人、あと3人今日中に行けるように頑張ります。2200人ひらがなけやきで、ひらがなけやき、あーにも約束の卵歌っちゃおうかな。ちょっと今歌う、今歌いたい気分。30分、そうだよ。難しい。僕らが意識し始めたのはいつの日からだろう。この坂道どこへ続くのか、先人たちのその足跡が目指していたのは、夢見るものの約束の彼の地、黄色のが伏せたような目印がそこにあるよ。輝いてる未来の形は大きな卵だ。待っててくれるか、夢が叶うまで君のことを連れて行く。苦しくても諦めない、僕ら信じてよ。ハイタッチして抱き合いながら涙を拭いて喜びたい、そんな瞬間けそうな胸の熱さはただの思い上がりか。ここからが一番辛いってなんとなくわかっている。目標だと言ってる誰もが行けるわけじゃない。おー、見
が背負うから、もう一歩一歩寄り添うように、一つになって歩いて行こう。あの小高い丘の上からここまで来たぞって叫びたい、大きな声で。ありがとう、虹。くれるか夢叶うまで、君のことを連れて行く。苦しくても諦めない、僕ら信じてよ。もうハイタッチして抱き合いながら、涙を拭いて喜びたい。そんな瞬間思い浮かべて前に進もう。絆とはそこにいること、無理だというかい、叶わないというかい、捨てろというかい、諦めろというかい、夢を見なくちゃ生きてる意味ない。明日こそ待って頑張れる、自分の足でゴールするって、ここで約束しよう。遠くの夢って勇気をくれるんだ、一緒に歩いて一緒にたどり着こう。ミラボールもたくさんありがとうございます。ありがとう。いいよね、いい曲、一番好きなんですよこの曲が。あ、フォローありがとうございます。ありがとう。これカラオケで絶対歌う。わかる、約束の卵って本当にいい曲だよね。なんか泣ける。なんか今さ、そう、私も卒業発表を見たりとかして今泣けますよねこの曲。お日様の皆さん、何人いるか、ここにいるか、何人いるかわからないけどそう、いい曲だよね。何歌おうかな。一旦締めみたいなところあったよね今一旦締めちゃったみたいな感じ一旦閉めちゃったからな。ありがとうございます。何にしようかな。桜坂さん、欅坂さん、うん、欅坂さんもうちょっと歌おうかな。2曲しか歌ってないから。え、どうしよう。風に吹かれても、風に吹かれても何も始まらない。エンディング感あるよね。わかる、エンディング感ある。応募しないでね、だって応募しないですよ。応募しないよ。あ、フォローありがとうございます。いったんオーディション応募期間中か。え、絶対さ、ドキドキする。空から舞い降りて歩道に着地するまで時間を持て余してた。 That's me!
思っていたように地球はゆっくりと回っている。胸の奥に浮かぶ言葉を拾い集めよう。ずっと前から知り合いだったのに、どうして友達なんだろう。お互いがそんな目で一心気するなんてできなかった。風に浮かんでも何も始まらない。ただどこか運ばれるだけ。こんな関係も時にはいいんじゃない。愛だって移りゆくものでしょう。あれこれと考えてもなるようにしかないし、あの枝で揺れている一枚の葉みたいに、未来の君の気持ちは予想がつかなかった。なぜ奇跡的なチャンスを見逃してしまうんだろう。時が過ぎて振り返ったらため息ばかりさ。不意にそういうアプローチをするとやっぱり気まずくなるのかな。恋愛の入り口に気づかない方が僕たちだし、風がやんだってハッピーでいられるよ。そばにいるだけでいいんだ。そんな生き方も悪くはないんじゃない。愛しさがずっと続くだろう。ハグでもキスでもない、曖昧なままで即されたらどこへ行くの。あんなに眩しい太陽の日々よ。枯れゆく思い出が消えるまで僕たちは空中を待てよ。人生は風任せ、さよならまで楽しまなきゃ。風に吹かれても何も始まらない。ただどこか運ばれるだけ。こんな関係も時にはいいんじゃない。愛だって移りゆくものでしょ。風がやんだってハッピーでられるよ。そばにいるだけでいいんだ。そんな生き方も悪くはないじゃない。愛しさがずっと続くだろう。なんかでもキスでもない、曖昧なままで即 That's the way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 。 じゃあありがとう、たくさん。この曲は楽しいですね、歌ってて歌ってて楽しい曲、うん、次乃木坂さんを歌います。急に乃木坂さんを歌おうと思います。何歌おうかな、何がいいですか。乃木坂さんで急に聴き始める。ミュージックビデオでめちゃくちゃ歌うねえ、な懐かしいね。風に吹かれても、3番目の風聞きたい。あ、3番目の風歌ったことないね。独りよがり、え、いいね。歌いたい、歌いたい曲ばっかり。夢を一つ叶えるため、大事な人と別れた恋はきっと邪魔になる。あ、目の前には嘘とした森が広がってる。あ、失なき道、
先へ進まなきゃ夢に近づけない困難が立ちはだかって、逃げ腰になりそうな、そんな試練に誰か味方はいるか、仲間は揃ったか、重なる日々に太陽のない世界手探りしながら競い合う枝を洗い草を踏む。三番目の風になろう、今までとは違う向きに吹き抜けろ、まだどこにも見たことない新しい空気に開け、僕たちは恐れてない、希望の使命はそう光を作ることさ、自分たちで真暗な未来をこじ開けろ。でもいつかは誰かの目にも止まってほしい、環境に恵まれなくてその不運恨むよりチャンスを待とう、友は信じられるか、ずっとそばにいるか、どんな時でも太陽がある、宇宙青い願いを邪魔する雲はすぐに追い払え。三番目の風を起こせ、経験とか過去のデータ関係ない、観測史上最大風速、初めての存在なら僕たちは挑戦する、瞳じゃ見えるもさあ力を合わせるんだ、息を吐いてこの森全体を吹き飛ばせ。嘘、2200人いた。ありがとうございます、やったー、ありがとう、嬉しい、ありがとうございます、知らないように頑張ります。サムデー、雨が降る日も来るよ、サムデー、雪が降るかもしれない、肩寄せて支え合って、ひと塊になればいい、さあそれでも立ち上がるんだ。三番目の風になろう、今までとは違う向きに吹き抜けろ、まだどこにも見たことない、新しい空気に開け、僕たちは恐れてない、希望の使命はそう光を作ることさ、自分たちで枕な未来をこじ開けろ。2200人、おめでとう、ありがとう、本当にありがとうございます、やった、嬉しい、よかった、行けました、配信中に、ありがとう、ありがとうね、突破おめでとう、ありがとうありがとうございます。最後1曲何にしようかな、何がいいかな何がいいと思いますか、最後っぽい曲、最後っぽい曲何にしよう、あと1曲
何がいいかな。ありがとう本当に。2200人来た。僕が手を高く上げる乃木坂です。羊入ってるの急に。終わるまでに食べてよかった乃木坂さん。なるべく、いやでも、何がいいかな何がいいかな。歌えるなら私が乃木坂さんなら 歌えるんですけど、僕が手を高く乃木坂だ。君の名は希望、君の名は希望、ダブルキヤキ坂、マックストキ。あ、マックストキ歌ってないね最近。チャンチャチャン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 、最後制服の免疫に太陽右下へ。ああ僕が手を叩く方へ、僕が手を叩く方へ。2人目、歌えるかな。僕が手を叩く方へ君は、え、歌えるかな不安、ちょっと不安。なんでもいいよ。どうしよう。2015年だね。どうしようどうしようどうしよう。制服のマネキン。一緒に歩けるんですか。ま、ひらがなケーキ。行ってみた。そうだよね。僕は僕を好きになる。ああどうしよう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 。マックス。ああでもなマックス。ああ難しい。どうしよう。マックス候補がありすぎて悩むね。調べる。月も星も見えず街明かりさえなく自己中。トキ行きましょう。トキ IC。あーもう IC にしよう急に IC にしよっか。じゃあ IC 最後盛り上がって終わりましょう。 IC 入ってるかな。 IC IC 乃木坂さん、はい、IC 一番上だからね、すぐ入れられるIC だったら。はい、また絶対来月絶対歌う。来月絶対マックスときを歌うんですよ。いやりすぎて何だかわかんないと思うんですけど、だからもし決まってくれたら関係ないですね。疲れた気分のステレン、鼻歌混じりでご機嫌、街は日差しのスクリーン、君と久しぶりのランデブー、ずっと会いたかったけど素直になれなかったんだ、先に連絡しちゃったんだ、僕の負けみたいじゃないか。愛しのでもいいを突然思ったんだ、yeah, yeah, yeah. 愛しそんなことをまるで出ちゃう、もったいない。自分の気持ちに素直になろう、大事なのは一つだけ、ウォウォウォ、君のことが好きだ。なんだってできそうな気がする、空に愛情の雲気、もう少しで手が届きそう、早く気がつけばよかった、自分を見失ってたんだ、駆け引きなんかいらない、かっこつけてどうする、バカバカしい、ウォウォウォ、ようやくわかったんだ、イエイエイエイ、脳細考えすぎ、ウォウォウォ、僕は僕じゃないか、我慢
とうございました。ありがとうございました。これちょっと最後の曲、最後の曲にし、あーええ待って、タワーありがとうございます。グッチさんタワーありがとうございます。待って、ありがとう、びっくり、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。え、ありがとう、びっくり、ありがとうね。ありがとうございます。こんばんは、終わるの、あ、そう、そうなの。リクエスト聞かないと、リクエストあるなら、歌うけど壇上見ができなくなっちゃう、そしたら。あ、ありがとう、くまさんも、ありがとうね、びっくり。そう、今日2200人行ってよかったです、ありがとうございました。めっちゃ盛り上がる、ありがとう、盛り上がった、よかったです、ありがとうね。あ、フォローありがとうございます、ありがとう。びっくりしちゃった。次は2300人ですね。そうそうだね、次今月中とかに行けるように頑張ります。多分明日の配信予定とかって決まってますか。ちょっと待って、明日の配信予定は お昼にしようかな。あ、フォローありがとうございます。明日はお昼です、多分。あ、でもどうしよう、夜でもお昼にやって夜できそうならやるけど、多分お昼、明後日も公演があるからお昼で17日は夜にできるかな。18日はおしゃべり会だから、そのあとって感じです。はい。今度は48でカラオケお願いします。そうですね、たくさん覚えます。では壇上見をしようかなと思います。全然久しぶり感、え、久しぶり感じゃなくてね、久しぶりなんだよ。壇上見します。でもこれさ、絶対変わるじゃん、今壇上ちょっと変わるのを待ちたいな。だって変わるんだもん。ちょっと変わるのを待ち、多分もうちょっとで変わる。変わるよね。16日間行きます。あ、待ってます。そう。で、その次が21日。平日ですね、また。だから、今月行けない説出てきた。嘘、そっか、あと次の公演31とか、でもまず前座が出てないから16刀剣かけます。あ、そうだよ、サマーソングがあるからさ、24にだから、会える方は。そう、平日しか出れない。フフ、16日全然間に合わないけど、見送りの時は全然話しかけます、ありがとう。おしゃべり会までもう少し、そう、おしゃべり会でね、みんなと会える。そう、18日会います、やったね。18、そう、18日会えるから、サマーソング夜当たりました。お、いいね、会えますね、早く会いたいものですね。会いたい、サマソン当選したけどいけない。そしたらまた、じゃあまた行けなかった場合空席になるのかな、どうなんですかね。そっか、お仕事空席になるの、あ、そうなんですね。うん、壇上これ入れ替わんないけど、絶対壇上さ変わるんだよね。壇上見をそろそろしたいんだかね。一旦壇上変わった、変わったよ、嘘、私が反映されてないんだけど、え、あ、変わった。変わった、では読みます、反映されたので。
13位チーボーありがとうございます。12位秋久さんありがとうございます。11位ガッティさんありがとうございます。10位ミーさんありがとうございます。9位セッテンガーさんありがとうございます。8位八王子さんありがとうございます。7位ホッシーさんありがとうございます。6位コミュニストさんありがとうございます。5位フレッシュミオリンさんありがとうございます。4位メープルナオくんさんありがとうございます。3位ワタちゃんさんありがとうございます。2位ポメラニアンさんありがとうございます。そして1位グッチさんありがとうございます。タワーもありがとうございます。本当にありがとう。ではありがとうございました。あ、間に合った、59分よかったです。ありがとう、ありがとう、こちらこそありがとうございます。ずっとね配信見守ってくれててありがとうございました。2200人行ったので無事また明日からも配信多分お昼とかにするのでありがとうございました。おやすみなさい、ありがとう、バイバイ、ありがとうございました。おやすみなさい、ありがとう。